はい、どうも、じです。今回はね、あの、アニメのドラえもんで、お、ママパパおうちでサバイバルゲームっていうの、アニメ見てて、胡椒振りかけて、お父さんとのび太が、こう、くしゃみするときあったじゃないですか。それで、それを現実にできるかなと思って、このテーブル、テーブル胡椒で、こう、僕の鼻に振りかけて、くしゃみをしたいと思います。じゃあ、お風呂へレッツゴー。はい、これです。いきますよ。くしゃみが出そうで出ない。もう一回いきます。いていて。胡椒、胡椒。ちょっと目が痛いから洗います。あ、こっちで洗います。結果なりませんでした。なんでですかね。なんだですかね。今くしゃみが出そうで出ないっていう状態です。結果出ませんでしたね。うん、鼻の中に胡椒出てきました。胡椒。
結果出ませんでした。じゃあバイバーイ。チャンネル登録してくれたらしてください。